本当に強情なんだから黙っていてもいいことないのに。あなたたちの能力、超える力、あれは私たちが必要な力だから、いろいろと知りたいのよね。あなたたちの目的は万身退治なんでしょ。私たちが代わりにやってやるって言ってんだから、おとなしく言うこと聞けばいいのよ。この場で死ぬか、耐え難い恥ずかしめを受けて苦しんで死ぬか、どちらがいいかしらね。暁の血明名手ミンフィリア、超える力を持つあなたの体、ゆっくり調べさせてもらうわ。おい、こいつらをキャンプに連れて行け。カストルム・メリディアヌムの研究室へ送る。はっ。
金髪の女以外は殺してもカモン。チェー！何？ヤシトラ！待たせたわね、ミーフィリア。パパリモ、ミーフィリア！イダ！遅いぞ、イダ！さて、よし、やっちゃるか。しかし、この数が相手では。バカ野郎、あれ置いて逃げ出してきてるか。そんなこと言ったって、取り憑かれたら勝てるわけないっす。なんだと。異星者たちが吠えた演説、力の伴わぬ空虚な言葉の数々、茶番を演じる弱き異星者と、それに喝采を送る愚かな民、まさに滑稽なり。わかるか、暁よ、必要なのは力。民を守り導き、この地を救う真なる力だ。万神を制すこの力こそ、エオルゼアを救う王者の剣よ。それを覚えておくのだな。今のは万神ガルーダを倒した例の兵器か。アルテマウェポン完成していたの。アルテマウェポン、アラメゴで発掘された古代アラグ帝国の遺産。あらゆる万神を打ち払い、あらゆる国を焼き払うという絶対の力。帝国はその力を携え、エオルゼア諸国に服従を誓わせる気よ。ガイウス、貴様は。あれは、見ろ、ガイウスの横。奴は天使い、天使いアッシェンだ。しかもあの方位、闇の異形者と呼ばれ、アッシェンたちを束ねる上級の存在。あれがアッシェン・ラハブレア。三
クラット。そんな、サンクレット。彼がアシエン・ラハブレアだったというの。限界だ。脱出するぞ。サンクレット！サンクレットがアシエン・ラハブレアだったとはな。よりにもよって彼にアシエン関連の調査を進めさせていたのは私なのだぞ。気づけなかった自分が情けない。そして我々の情報は奴らに筒抜けだったというわけだ。クソ、帝国の切り札アルテマウェポンは完成した。万神をいともたやすくねじ伏せる力、そしてあの火力、あの兵器の脅威を一刻も早くエオルゼア同盟軍に伝えなければならない。落ち込んでいる場合ではないぞ。もしもし、そう、私はともあれ皆は無事だったのだ。おかげさまで無事よ。敵がどんなに強大であろうとも力を合わせて戦えばよい。暁の決命にはそれができるのだから。今こそエオルゼア諸国へ知らしめるのだ。万神ガルーラ討伐の知らせとともに暁が蘇ったことを。ここからの戦いは君が頼りだ。頼んだぞ。それじゃ。行きましょう。諸国を束ねる首領たちのもとへ。
これでは話が平行線だな。帝国軍第14軍団長ガイウスから我々に届けられた書簡。それに対し私たちが出すべき結論、アルテマウェポンを持つ帝国軍の前に屈するのか、あくまで戦うのか。第七零歳から5年、人々の顔にやっと笑顔が戻ってまいりました。その人々を再び戦場に送ることなどたやすく決意できるものではありません。特にガイウス卿が申す通り、三番神をたやすく打つ力があるのであればなおのこと。戦となれば戦場は七となりましょう。それに総社党は国内の不測の事態に備えておく必要があります。エオルゼア諸国が抱える蛮神問題、大きな犠牲を払い蛮神と永遠に戦い続ける未来はまさに暗黒。このまま消耗戦を続けることは我が国家団に限らず皆が望まぬはず。ガイウス率いる第14軍団が本国の意向を離れ独自に動いているとの情報もある。奴らに従わないまでも同調の道を探ることもできるのではないか。鋼鉄と呼ばれた女帝徳殿も弱気なことだ。結局はグリダニアもリムサロミンサも国内問題を優先したいのである。ウルダハも人のことを言うのか。恥ずかしい話だがな、迫るアマルジャ族に押し寄せる難民、そして一枚岩になりきれぬサカツ州、これでは不滅隊も簡単には動かせん。大層な演説で国民を沸き立たせたところで目の前の問題がすぐに片付くわけではない。ラウバーン、それはどこの国も同じじゃ。誰もそれを責めることはできない。みな戦いに疲れておるのじゃ。昇進した民を導くには綺麗事の言葉も必要。祭り事とはかようなものじゃろ。ガイウスなる者がそれを責めようとも、わらわはラウバーン、そちを責めん。力なきはわらわも同じじゃ。もとよりエオルゼアと帝国は敵じゃ。ただ復興に明け暮れる日々の中でそれを忘れていただけに過ぎぬ。私たちが復興を目指す陰で帝国は刃を研ぎ続けていた。森を抜ける風のごとく過ぎ去っていったこの5年、私たちと帝国が成してきたことはあまりに違います。今や暁の決明は失われた。彼らは蛮神問題の担い手としてだけでなく、エオルゼアの精神の支柱でもあったのだ。暁の決明は失われてなぞいない。ミンフィリア、アルフィノ殿、それにシド、あなたもみんな無事で。お前たち生きていたのか。どうしたのだ諸国の首領よ。エオルゼアの民は皆気高く誇り高く惜しいのではなかったのか。蛮神を倒すために大きな力に頼るのは間違っています。大きな力を用いて蛮神を倒したとしても、結局はそれより大きな力を求めて新たな民が新たな蛮神を生み出すだけ。蛮神とは混乱と絶望のうちに民が祈り願うことで生まれいずるものならば、その世を正さない限り蛮神は生まれ続けるのです。
それに帝国と同調などありえない。奴らが力でエオルゼアを支配する未来、それこそ暗黒の時代が訪れるぞ。目の前の問題は自分たちで解くことに意味があります。安易に力という回答に頼るのは怠惰よ。エオルゼアの平和とは何だ。5年前皆が命がけで戦ったのはなぜだ。真の平和と自由を勝ち取るためだろう。エオルゼアはまだ牙を失っていない。そうだろう。私たち暁の明かりは再び灯ったのです。今こそもう一度心を一つに、エオルゼアを救うために。真の商人は未来の利のために財を投じる者。そうなんだろ、牛親父。シド。自分の愚かしさに腹が立ちます。大地と豊穣の女神ノフィカ様の教えを今になって思い出すとは。豊穣の恵みは先人の血と汗と中にこそ得られるもの。それを森の恵みだなどと享受することに慣れきっていた私は、なんと情けないことか。グリダニアはエオルゼアの気高き民。私たちグリダニアは歴史上も侵略者に対して一歩も引かずに戦ってきたのです。今さら何をお呼び腰になる必要がありましょうか。ソージャ島は動きます。この神々に愛されし美しい大地から帝国を放逐し、私たちのエオルゼアを取り戻すために。面白い、面白いぞカヌエ。そうじゃ、その顔じゃ。お主らにエオルゼアに足らなかったものじゃ。ラウバン、ウルダハも負けてはおれぬぞ。いつの間にか我が輩は恐れていた。また祖国を失うこと。戦わずして祖国を守れようか。困難こそ勝機かつ勝機と分かっていたはずではないか。我らウルダハはエオルゼアの大しき民。枯れた砂地に倒れようとも砂金をつかみ立ち上がるまでよ。我が輩たちは何度背中を押されたのだろうな、この熱き心を持つ者たちに。さすがグランドカンパニーの名士たち。どいつもこいつも裏を返せばくせ者ぞろいってわけか。私だって気骨一筋の海賊上がりだ。たとえ相手が帝国だろうとやってやろうじゃないか。面倒な奴は味方につけるか海に沈めろ。海賊の掟に従うまでだ。エオルゼアの誇り高き民、リムサロミンサという巨漢の底力を見せてやる。このエオルゼアの危機、わらわたちで守ってみせようぞ。おう！アルテマウェポンの頭を押さえます。海上拠点は我らが押さえよう。お願いする。では不滅隊は前線に出よう。世話を焼かせたな暁の者。もう心配はいらぬぞ。軍略は我らに任せよう。砂の家に控え号令を待つがよいぞ。